こちらは、え千葉県でも、まあね、日本でも全国でも有名な観光地で、犬吠埼犬吠埼。になります。その犬吠埼の灯台のどちらも裏の方の景色なんですけど、こちら君ヶ浜の景色ですね。はい。で、日本で一番早く日の出が出ると言われている海の光景でございます。ここは石があるから。絵の中ではどこが一番なんていうんですか、主役っていうかポイントになるんでしょうかね。やっぱり灯台ですか。そうですね。灯台からこのね、サンライズ、サンライズね。サンライズですね。あと波もちょっとね面白いですよね。